お元気ですか？スタジオ羽根です。本日は人物と背景について何パターンか一緒に実験していきましょう。実験大好き。勉強。人物のアウトラインを書き表す。まず着彩で背景色と人物の境界線を作っていってみましょう。これ人物書かれたことあると思うんですけれども、皆さんどうでしょう？背景色塗ったら顔と同系色になったり、困ったことないですか？で、2番に線のアウトラインを活かした背景と人物。その後にちょっと特別なこともしてみたいなと思います。さて、着彩で背景色と人物の境界線を作るというところで行っていきたいなと思うんですけれども、まずは3つの英語を見ていただきたいなと思います。まず今着色させていただいているのは、どちらかというと、紙の白を背景色に置いて、そして簡単な、ちょっと淡い色合いで、人を描いてみました。なので一番暗い目とかも、特に瞳とかもあまり落とさずに塗っておきました。そして次に描き出しているのは、背景色にかなり暗いめの色を配置した場合、今回は水彩なのでニュートラルチントを簡単にのせていってますけれども、そうすることによってアウトラインが活かしやすく、境界線がくっきりはっきりしますね。で、このコントラストを活かしながら、そのまま肌に色をつけていってみます。要するに、色をつけて境界線がわかりやすく、鉛筆線が消えてもここに境界線があるんだね、背景だね、人物だねがわかるようにするというところですね。まず今塗っている部分は、わかりやすいですよね。背景に暗い色を持っていくので、だから、浮き彫りになりやすい。で、これぐらい濃い色を置いておくと、これだけ着色しても、色が同じようになってしまって、背景なのか人物なのかが、境界線がわからなくなるということは避けれそうですね。全体でなく、手のあたりだったりとかしたら、特に背景色もそんなに暗くは描いてないけれども、おそらく手が暖色に感じられるので、それで、境界線がわかりやすくなるだとかですね。はい。ある程度描いていきました。そして真ん中田の方ですね。真ん中田にちょっと人が頬杖ついてペンを持っているのを描いてみたんですけれども、簡単に着色をしていってみますね。まず肌の色、影の部分ですね。作っていきました。そして背景色、灰色、グレー、中間の明度あたりで持っていきました。で、そのまま髪の毛もいただいていきます。となると背景と溶け込む同じ色になっていきますね。ほんの少しの変化ぐらいで、絵の全体の中の一部分、光の当たっているところだけが、彩度鮮やかさで、境界線を感知しやすくしていて、それ以外影の部分を同じくらいのレベルで、背景色となじませていこうという作戦です。そういった絵の場合というところですね。これだったらちょっとまだ具体的に髪の毛ってわかりやすく背景色よりも濃くなってるんですけれども、ここからですね、背景色となじましていって、あまりよくわからないくらいにしていってみます。だけれど、そうするからこそ光の当たっている顔に光が当たっている手のところぐらいが、かなりわかりやすく主張してるんじゃないでしょうか。明暗対比でアウトラインを見せるというところと、背景色と同じ色でアウトラインをなくす。で、サイドの対比でアウトラインを作る部分。そして、紙の白を活かしてアウトラインを淡く作る。薄いぼんやりとした柔らかい絵になりやすいですね。これらが色で作る、わかりやすいかなという4つのパターンです。さあ、せっかくなので、この鉛筆での線画に、ペンで線を入れていったらどうなるのかやっていきたいなと思います。今、水で軽く湿らした部分に、
乗るようにペンを走らせました。なので、じんわりと勝手に滲んでいく、そういった仕草を画面に残しました。全部の部分ではなく、部分的にそういった作業があることによって絵に深みが出たらいいかなと思って行っております。アウトラインの線は強弱をつけて太い、細いを作っていってみます。髪の毛、耳、イヤリングなどといった装飾品はある程度までなんとなく伝わるぐらいには描いておきますが、細かく描いてるわけではなくて、筆のリズムに合わせて、自由に描いてる状態です。さあ、アウトラインある程度囲むことができましたので、漫画絵のような感じになりますね。で、ここからある程度明暗、影の部分とかを作りながら、どんな感じになるのか、様子を伺ってます。そして真ん中の方も同じくペン入れ始めました。でこちらの方は髪の毛のライン、それと、手のラインで、要は光の当たっている方向ですねに、対して、具体的にペンを入れているというところです。本来なら、影のところが暗くなってくれたらいいので暗い方面だけに入れるんですけれども、今回はそうではなくって、長い線をいっぱい使って、そして、柔らかい表情が残ればなというところです。最後にもう一つペン入れしていきます。こっちはさらに手数を減らしていこうかなと思います。左端が一番手数が多い。次、真ん中だ。その次っていうところなので、大きなストロークでざっくりと指とかもね、そこまで具体的でなく、なんとなく指っぽい感じだなとわかる程度にしか描いてません。髪の毛とかもぼんやりですね。はい。3つの書き込みの差を作ってみました。このペンの3つの書き込みの差に着色を行っていきたいと思います。まず最初に結構しっかりとペンの情報を入れたところに色をのせていってます。たまに拭き取っているのはにじませてわざと拭き取るを繰り返しています。さあ、これで、表面積の方、左側から光が当たっている感じにできたかなと思います。その次に真ん中の絵はもう思い切って緑、エメラルドグリーン混ぜてみました。背景色と同じ色を本体にも塗っておきました。そして右、一番端っこですね。ペンをざっくり描いたので、色もざっくりのせて終了。ざっくりですね。ペンもざっくり、色もざっくりで終わらそうかなと思います。はい。線で作り出す人物のアウトライン。左側から線の強弱と色の彩度を活かして、鮮やかさを活かして描いてみました。真ん中はアウトラインを線画に依存してますので、背景色と主体同じ色で塗っても浮き出てくる。じゃあ光の当たっているところだけ塗らないという反応、もしくは明るくするという反応だったらこんな感じ。そして一番最後。こちらの方はアウトラインを線でラフに仕上げたので、色もラフに仕上げる。両方サラサラっとした絵柄作りというところですね。線と着彩、どちらをどの程度入れていくか、依存するか。ちなみに最後、アウトラインを線と色で作りましたが、顔すら描かないパターン、目鼻口描かず、色と薄い鉛筆の線で描いた絵です。なんとなく、目がブドウの方向いてるな、ぐらいで仕上げてみました。この動画が面白かった、役に立ったと思っていただけたら、
チャンネル登録、グッドボタン、コメント、どうぞよろしくお願いいたします。このチャンネルは、奈良にある絵画専門空間、スタジオ&ギャラリー羽が母体となって配信しております。ご視聴いただく皆様のお役に立てるよう、学びたい分野別の再生リストを作成しておりますので、ご活用いただければ幸いです。初心者の方は、再生リスト、構図、色彩学からのご視聴をお勧めいたします。また、絵を学びたいけど近くに教室がない、できれば家で学びたいという方に向けて YouTube メンバーシップも配信しております。教室で行っている人物、風景などのデモンストレーションや基礎からより深掘った内容の授業をメンバーシップ動画として配信しておりますので、さらなる学びにご興味のある方はぜひご活用ください。私と一緒に素敵なアートライフを楽しみましょう。しっぽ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 はたぱたぱたぱせいはたぱたぱたぱせいしっぽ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 はたぺ